よう。行きますか。ちょっとサブクもあるんですが、さすがに行きたい。事変へ進む。三成との戦いか？もうマジ終わるぞ。待って。これ、終わる？伏見の元忠は捨て石。助けは無用。元忠、鳥居じゃないのそれ。捨てんの？上杉を抑えた後、決戦へと向かわん。やばい。名だたる武将が。上杉三成。タヌキ。持病ってやつか。ここで分霊？まさかの。おそらく土かな、多分。腹切り？血を分けた家族を失おうと、死弱より使いし配下を失おうと、わしは歩みを止めるわけにはいかぬ。屍の上に立ってるんだな。人の一生は重荷を負うて遠き道を行くがごとし、太平の世の礎となるため、いかなる犠牲もいとわぬ。なるほど。お前の覚悟しかと受け取った。行くぞ、ウィリアム。病気を患おうとも、仲間が死のうともか。あの頑固じいさん。あの頑固じいさん元成か？鳥居。元成あれ元成でいいか。忠勝でっか。坂田金時くらいあるぞ。東北編かこれ。成金だ、びっくりした。成金狸かと思っちゃった。びっくりした。成鎌狸？お！天下分け目の地。三成殿は全国に劇を飛ばし、家康様の留守をついて挙兵いたした。なるほどね。全国を攻めたんだ。江戸じゃなくて。江戸はケリが攻めてんのか。強引にも人質に取られた者もいるらしい。今日は京都？いよいよ決戦が迫ってまいった。マジやん。ついに？おお、始まっていく、そのまま盛り上がってきた BGM を。やべえ、レベル差あるけど生きて勝てるだろ。すべてを使えば。うわー、サブクエはあるけどいくだろ。不死身のホムラ。うわ、ムービーだ。待って、これやばい。これあれだ、昔のやつだ。これ昔のやつ言っちゃった。この多分リメイク前のムービーじゃない？多分攻められてんだ。太閤秀吉の、うわー、操られてる。クソみたいに。太閤秀吉の城らしいからな。太閤だっけ？強化されてる？容器がくっそ強そうないこの容器。でも頭殴れば死ぬだろ。三成め、鳥居さん、あやかしまでも使うとは。大丈夫か？三河武士の意地を見せてくれるわ。忠勝より強そう。強くはないか。いや、強いね。おお、来た。山木国伏見城。どうも、装備を一新したウィリアムです。いや、かっこいいっしょ。これさ、どういう感じ？水浴びてるから、なるほどね。あった。燃えてるやん。おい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 。待って、これも壊せるでしょ、さすがに。だよね。だよね。一旦中盤戦か。ボスラッシュって感じか。ここもまたあるってことでしょ。違うの？ここなの？待って。俺ないけど。ヤシロ。ガチで言ってる？あるけどないけど、そんなに。誰？人じゃん。殴りマンかよ、ついに。うわ、いや、生きてる。生きてるってか、正気を保ってる。でも三成軍だから戦うしかないか。お、かっこいい。いや、戦いたくないけどな、正気の人間なんだとしたら。翼が生えた。かっこよこいつ。かっこいいよ。ちょっとダサいな。雑が損1。ちょっとどうしろとこいつ。めっちゃ燃えるやん。さすがにそうか。何？どこ？勝ちてー。ちょっとめんどくせー。負けたくねーこいつ。
ちょっと負けたくないな。ショートカットこれ開けて、ヤシロ見逃してたりすんのかね、私。どうですか？見えん見えん見えん。お前だけ楽しいやつだろ、これ、絶対。これ、ジャスができんのかな？モーション的にはできるやつだけど。回復ないって。やばいって、これ。一生中とるやん、これ。何をすればいいのこれ。これ、こいつ。なんだよ、こいつ。こいつクソだろ、こいつ。今んとこクソ。初感クソです。初感クソ。意外と横移動してる銃当たんでした。これ近づいたら飛んできてさ、駒投げしてきてさ、こいつ。これ戦略少ないのきつくない？なるほどね。待って、これあれじゃね？手裏剣じゃね？これちょっと待って、手裏剣。やっぱそうやん。これがカウンターだけどクソすぎるだろ。向きやん、お前。向きになっとるやん。嘘だろこれ。うわ、当たんのかいこれ。危ねえ。もうなんなんこいつ。危ねえ。こここいつさ、燃えてます俺。いや、そこまでなんか囚われなくていいな。もうどっか聞いたし、どういうあいつは誰なんだよこのポットでの飛び野郎。なんかシャバ行動してる時に号令出して飛ぶんだったら。来た、最速ない。これルーティン完成。これ食らいたくないよな。オッケー、いけるね。ちゃんとガードしていけるわ。やばい、泥沼。ちゃんとガードしてこう。いや、当てろよお前。オッケー、手がかり潰してトン当たってんて。ガードして、いやーマジか。回復しよう。ガードしきって投げて当てろってお前。オッケー、でかい。こう後ろに回って、オッケー、いいよ。シャバ野郎倒す。シャバ野郎当たってないって。ガードして乱れちゃう。当てろってお前。当てろって。でこれ当たった。あと裏回って、はい、国1。お前は許さない。どこおいお前なんか今の取り方キモ。鳥じゃん。お前は鳥だ。達成したわ。鳥野郎がよ、こいつ国鳥だし、装備も。こいつシャバかったな、だいぶ。こいつだいぶシャバいぞ、さすがに。認めろよお前、シャバいってこと。ちょっとでもおもろかったけど、飛ぶ鳥を落とすって感じだったな。やるね。おい、かっこいいだけにちょっと残念だぞ。俺の戦い方が悪いのか。多いね。鳥居さん大丈夫ですか。下がれ。ありがとう。でも一応でも狂ってはいるんだよな、さすがに三成軍。あれ、いやもう狂ってはいるんだけど、意志は効くのか。融通か。大丈夫か。残ってはいるんかい。ちょっとやるね、五老隊で。ウィリアムもなかなかに五老隊か。意外と若いわけではないよな。安心殿、なぜ来おった。 This castle will fall. Run while you can. 何を言うておる。何を言うておるって本当に何を言うておるなんかな。英語分かってないのかな。どうなんだろう。とうに覚悟は決めておる。侍は城を枕に討ち死にするのみ。そういうさ、 What are you waiting for? 昭和の要素やめない。お主は感動より逃げい。
しの道連れはお主ではない。頑固じじいめ。あやかしどもじゃ。うわ、もう無理だ。堀井殿。早くいかんか。おつくに人の争いはお主が肩をつけい。殿の手を煩わせる伝来は。あ、え、スズメだと思っていた。おおだった。いや、フェニックスだった。隠された力があった。いや、守護霊が強くなったのか。地味最後の夜、殿とは根性の別れになることは分かっておったが、秀吉か。秀吉の城って言ってたし。幼き頃より今川武田という芸にも恐ろしき者たちと共に戦った間柄、今さら言葉など入り申さぬ。殿が太平の世浄土より見守らん。赤い羽。マジかよ。守護霊が。うわ、めっちゃかっけえじゃん。堀井殿、鳥居元就。かっこよく散りやがって。うわ、スザク。あ、そうか、スザクか。やばいんだけど、ここに来てスザクって。あっつ。あのじいちゃんが、頑固じじいが、スザクとな、あの小鳥が、スズメが、かっこよすぎるだろ。抜け目ない三成もこれほどまで伏見に手を焼くとは読めなかったはず。鳥居殿が命を落としたおかげで石田勢は進軍が大きく遅れておる。次の戦有利に進められよう。おそらくは家康様も鳥居殿の覚悟を知っておったのであろう。堀井の武器か。お、剣弾一女。鮮烈なる刃かな。おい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 。あ、これあれだわ。それぞれの武器の特化だ。奥義だ、これ。ガチ奥義だ。関ヶ原。あれ、小玉あんだ、これ。これ小玉あんだ。だだっぴる感じじゃないの。やべえ。メイン進めて、やべえ。もうやばい。メインしかやりたくなくなってきた。まずい。これもうやっちゃったよ、これ。あ、ダメなの2頭。2頭全然じゃん。俺、刀使いすぎだろ。刀乾燥してんだけど、熟練度。俺、刀しか使ってないんだけど、嘘だろ。刀しか使ってないの俺。俺2頭も結構使ってると思ってたのに。00000。これ、半分もいってないんだ、2頭。ガチか。スザクで行きたいな。さすがに。スザク。体力ゼロでつくも武器発動？これ、これ。うわ、これ、いや、これ、クソ強いんだけど、強すぎるね。うん、これはね、強すぎるまで行くだろうね。ちょっとやらね。剣弾一女。これ誰来んの？誰？残月だ。負けようがないぜ。血だらけだ、じいさん。なあ、終わっちまったぞ、おい。おい。柳生なんとかっつったっけ？あっぱれなり。ありがとう。これか。刀を手引きにしてる間、回避コードの記憶消費が減少し、強い、普通に強いな。敵の背後から攻撃するのちょっと難しいな。これは強いな。強いけど、ダサいって。全部ダサい。刀の奥義。ダサいって。何このカッポ。いやー、ちょっとね、おもろすぎるわ、メイン。いやー、レベル今82とかでしょ？なんだけど、いけるっしょ、レベルさ、20あっても。俺が上手ければ勝てるし、勝てなかったらサブクやるでいいでしょ。そうしよう。なんかね、ちょっとメインがおもろすぎんね。鳥居元忠が良すぎた。やつさ、うるさかったさ、スズメだって小鳥がさ、排水の陣の状況でさ、覚醒して、これ、スザクが一番かっこいい、なんか40みたいなやつ。玄武、白虎、スザク、なんか4人いたよね。3つだっけ ?4 人だっけ4匹だっけ？いや、あるけど、スザクが一番かっこいいから。でもちょっとスザク強そうすぎるよな、体力ゼロの時につくも武器って。いいでしょ。